はい、今日は白糸の滝を見に行きます。イエーイ。頑張るぞ。えい、えい、おお。こっちに行く？写真撮らんでよかった。もう動いたけいい。こっちに行く？こっち大丈夫、頑張ってよ、二人とも。おしんごとね。パパだって福知山のふもとにある、滝を今日は見に行きます。蛇が出るかもやき、気をつけて。リスどう？気持ちいいね。イエーイ。お、すごいね。バイバーイ。一番上まで来ました。イエーイ。ねえ。そろそろ帰ろっか。バイバーイ。はい、滝どうでした？楽しかった？触ったお水。あ、触らなかった。太陽触ったね。冷たかったね。落ちんでよかったね。僕さ、うん。こっちからさ、こうやってさ、壁のところでさ、ジャンプした。おお、頑張ったね。あ、本当。よし、じゃあバイバイして。バイバイ。はーい。それでは、笑うと負けよアップ動画スタジオ、最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録もよろしくお願いします。